どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、りゅうです。本日2020年5月の11日、リミットレギュレーションと一部スキルの仕様変更がね、急に発表されましたんで、リンクスいつ来るかマジで分かんないんですよ。本当に、まあ多分これはね、コロナの影響とかあったと思うんですけども、ちょっと皆さんと一緒にね、見ていこうかなと思ってます。で、個人的に、まあこのスキルの修正とリミットレギュレーションが、まあどういった影響あるのかっていうことについてもちょっとお話をしていければいいかなと思っております。まず、スキルの変更について、一つ言ってよろしいでしょうか。コナミさん、全体的に今回の文章、真面目すぎます。真面目すぎます。もう少しふざけてください。私たちはあなたたちの、ふざけたこの規制文の理由文を楽しみにしているんで、もう少しふざけてください。気を取り直していきましょう。これはね、全体的に真面目すぎて、ちょっと文章的には低評価って感じなんだけども、まず、スキルが変更される日ね、2020年の5月の21日ですよと。まあ、この日になったら新しく仕様変更されますよということで、スキルはですね、1,2,3,4,5,6,7個、情報と下方ありまして、まず下方修正がね、根性、攻撃的なデッキにおいて攻撃と防御を両立させづらくなるように下方修正をしますと。で、どうなるかっていう話はちょっと後でしようか。で、インチキドロー、スキルの実装当時に比べレベル5以上のモンスターをフィードに何度も特殊召喚できるデッキが増えたため下方修正します。当然ですね、遅いですね、なんなら。これはもう、予想動画でよく言ってましたね、これね、遅えっていうことを言ってましたけども、遅かったですね、これ。で、原生復帰の制約、墓地を活用するデッキに対して、確実な優位性を得ることができるため、使用条件を加えて、下方修正します。まあ、これはまあ、誰もが予想したじゃないかなっていう。別に KC カップで悪さした、スキルっていうわけじゃなかったんですけども、なんか死んねえけど、うぜえっていう理由で、修正がされそうです。で、受け継がれる砲撃、これはね、ちょっとやりすぎ感があったんですけども、手札を墓地へ送って使用できるスキルですが、スキルの実装当時に比べ墓地で活躍できるカードが増えたため下方修正しますと。これちょっと後で見ていきます。で、ヘビースターター、これはね、初期手札に狙ったカードが入りすぎたため少し入りづらくしますということで、まあ、これは、ちょっと修正内容が分かんないんで、まあ、またパワー系統計画をしてやっていくしかないかなっていう感じ。融合ヒーロー、これ強くなりました。この2つ、融合ヒーローとデッキマスター能力コマンダーは強くなったんですけども、融合ヒーローはヒーローデッキの可能性を広げるため強化します。で、デッキマスター能力コマンダーは、機械族、闇属性のコマンダーを確実にドローできる効果を追加し、攻撃力、守備力のアップを戦略に組み込みやすくしますということで、機械族、闇属性のってさ、狙いすぎでしょ。これ示唆しすぎでしょ。これなんか例のさ、なんかめっちゃ銃撃ってるモンスターいいじゃん。モンスターを示唆しすぎっていう話はあるんですけども、これはちょっとだけ面白いね。この文章は少しだけ面白かった。で、じゃあ、どういう風に修正がされるか見ていきましょう。まず根性ですね。根性、ライフポイントが4000以上で開始したターン、自分のライフポイントは一度だけ、1秒にならないよ。これは同じですね。で、このスキルを適用した場合、次の自分のターンの終了時まで自分はモンスターを一度しか特殊召喚ができなくなりました、したよと。で、スキルは、デュエル中に一度しか適用されないと。これまあ、この文章も追加されてますけども、根性はまあ妥当なのかなって感じ。個人的には、まあ、かなり使うデッキ限られるんじゃないかなって思うんで、このスキルはまあ、特殊召喚制限がきつすぎるんで、まあ、あんまり使わなくなるかな、このスキルは。なんかメタファイズとか、そうなったらなんか使えるかもしれないっていう話はありましたけど、まあ、理不尽野郎どもが、ワンキルデッキのくせに根性に耐えてワンキルしてくるってことがなくなるんで、多分、ヒーローとかね、ああいうのがなくなるんで、まあ、これは妥当なのかなって感じですね。で、インチキドロー、自分のレベル7以上のモンスターが戦闘で破壊された場合、次の自分ドローフェイズの通常ドローは2枚になると。まあ、これは、レベル5以上だったんで、今までは。レベル7以上だったんで、ちょっとやりづらくなりましたよっていうのと、スキルがデュエル中に一度っていうことになったんで、これ何が辛いかっていうと、やっぱりインチキサンドラ、レベル5とかレベル6のモンスターを戦闘破壊されて2ドローっていうのができてたんですけども、これがなくなるんで、まあ、インチキサンドラを主には、修正しようっていうことなんでしょうね。これはまあ、でも俺も個人的には妥当かなと思いますね。やっぱりね、これね、結局2枚ドローは良くない。2枚ドローとか簡単にするのは良くない。強欲なツボで思い知ったでしょ。だから、なんでカードが禁止なのかっていうのをよく考えれば、
こんなスキルを作るべきじゃなかったと。だからこんなスキルを作ってごめんなさいって言ってほしかったですね、小波さんにはね。はい、勝手なことを言っております。で、次、厳選復帰の制約、ライフポイントが相手の2000以上少ないとき、これ1000だったんで、1000以上少ないときだったんで、2000以上少ないときになりました。相手の墓地に存在する全てのモンスターをワイトに変えますよ。スキルはデュエル中に1度しか使用できませんよ。まあデュエル中1度っていうのもついたのもあるし、2000以上だったっていうのもあって、これもねだいぶ使われなくはなりますね、厳選復帰もね。2000、やっぱり、ね、高校初手でコズミック打ってすぐに厳選できたのが強かったんで、多分使われなくなるかなっていうことと、おそらく、まあ、使うとしたら例えばブラックマジシャンとかの、あの黒マジのカーテンを打ってカーテンした後に厳選とかなったらあるかもしれない。で、ね、多分ですけども、またね、墓所環境にね、逆戻る説っていうのがあって、実は。現世、実は、その墓所、規制したら、現世が出てきて、で、今度現世規制すると墓所が来るっていう。墓所と現世、現世から墓所っていう、そのなんか、いたちごっこみたいなのが生まれるんじゃないかっていう。多分ね、これね、1000減らして墓所にするっていう人結構出てくると思います、多分。はい、個人的には。意味ねえみたいな話もあるけどね。で、受け継がれる宝玉、これはね、正直言っていいですか、やりすぎかなと俺は思ってる。宝玉クリストロンが、まあ、デッキとしてあったんですよ、存在してたんですけども、そう、スキルも、まあ後で やるけど、リミットもかけてってめちゃくちゃきついんですよ。ちょっと殺しすぎ感はあるんだよね。ちょ、俺言ったけど、いや、それ強い強い規制しろみたいなことを言ったけど、その予想動画では、いや、やりすぎだと思う、これは。正直結構いろんなデッキ活躍してるいい環境だったんで、あえてこんなかける必要なかったんじゃないかなってちょっと思ってますね。で、ヘビースターターはちょっと来てからじゃと分かんないんで、これは、来てからですね。で、融合ヒーロー強くなりましたね、一応。自分のライフポイントが1000減った後に、一度だけ使用できますよ。自分は手札を一枚デッキに戻してから、デッキ外から融合を手札に加えると。だからデッキ外から持ってこれるっていうのは強いですよね。融合の使い手も同じようなカード、スキルの効果なんですけど、融合の使い手の方はあれ2回使えるんですよね、確か。で、あれ2回だったっけな、ちょっと1回じゃないですね、2回以上使いますよね、あれ。で、こっちは融合ヒーローは1回しか使えない代わりに、墓地のレベル4以下の通常モンスターエレメンタルヒーローね、を手札に加えることができるよっていうことで、まあ、キャラデッキ今まで本当ヒーローデッキってマジで融合ヒーローで使ってる人が一人もいなくて、融合の使い手ばっかりだったんで、一応融合ヒーロー使ってその10代くんとかでそのヒーローをちゃんと使えるようになるのが、まあ、嬉しいかなといったところですかね。はい、まあ、あえて回収しなきゃいけないっていうわけじゃないんで、その後は使わなくてもいいからね、別に。で、デッキマスター能力コマンダー一応読みますか。自分のフィールド上にコマンダーがいる場合、自分のフィールド上の、戦速機械族のモンスターの攻守が300アップしますよってことで、まあ、だから、コマンダーを、筋肉ムキムキにできますよっていう効果。そしてドローフェーズ時に通常のドローを行う代わりにデッキからコマンダーをドローできる。つえー、確定ドローですよ、確定ドロー、コマンダー確定ドロー。なんとね、コマンダーっていうのはね、これも書いてあるとね、機械族闇属性なんですよ、コマンダーは。なんとね、強くね、機械族闇属性を確定ドローできる、最強だ、禁止化だ、次の禁止化スキルはこれだ、多分な。ああ、ちょっと、次いきます。で、リミットレギュレーションについてね、カードの方ね、こっちも5月の21日に、規制がかかりますよっていうことなんですが、まずリミット1からシンクロキャンセル、シンクロキャンセルか、ぶっちゃけ悪さ知ってたか、このカード。いや、知ってたけど、一部では俺も使ってたし、知ってたけど、別にこれ規制かけるほどか、これは俺は個人的にはやりすぎだと思う。環境を荒らすほど暴れていたかっていう話よ。え、そんなに暴れてたか、このカード。ネタレッキ選手権のタミヤ、これみんなこれをな、面白そうに楽しそうに使うんだよ。それをちょっと規制されるのは若干じゃ納得いかんっていう話はあるんだけど、まあ、アンリミテッドルームがね、あるんで、そっちの方でまた使っていければいいかなっていう感じですね。まあ、ソリティアパーツではあったんで、まあ、一部からは大人気なカードだったんでね。でも、暴れてなかったから、別にこれやりすぎ感は俺は、ある。ぶっちゃけ思ってる。やりすぎかなって思ってる。で、デビルフランケン。
納得あまりにも納得、あまりにも納得の1枚。これは多分100人いたら100人が納得してると思う。多分あの使ってる本人以外、使ってる本人もなんならこれダメだよなって思いながら使ってるから、多分そのなんか犯罪行為に手を染めるやつの心情、悪いとは思ってやってるけど仕方ないみたいな勝つためには仕方ないみたいな感じだと思うんだよ、このカードって。結構なんかその麻薬みたいなさ牧原のるゆきみたいな感じで、そのもう悪いって分かってるけど勝ちてえから使えばみたいなカードだったから、これはだからこれはしょうがないね。ゲス崎ゲス子ほぼ死亡でいいと思います。リミット1だから引けないってなるんで、このカードがね。ポイントバトルとかでその1位になってることもあったらしいんですよ、デビルフランケンデッキって。そんぐらいやっぱり理不尽だし、対話を拒否するし、相手との対話を拒否するし、デュエルを拒否するし、強いしってことで、これは妥当かな。今回のリミット唯一俺がだろうなって思ったカードですね。で、エレメントセイバーマロ、これに関してはエレメントセイバー召喚獣がちょっと弱体化したんですけど、まあ多分まだいける、全然。一応リミット1なんで、呼吸トスと併用できないんですよ、エレメントセイバーマローが。呼吸トスと併用できないから、まあ多分呼吸トスを優先することになると思うんで、マローが入んないと、デッキにね、エレメントセイバー召喚獣は。だけど別にモーレフとかいれば墓地でエレメントセイバー落とせるし、墓地で属性変えることはできるんで、そんなに痛くはないかなって感じ。まあ高校初手でいきなり霊視の聖殿からマローをサーチしてプルガトリオチャンスみたいな高校プルガトリオチャンスみたいなことはできなくなるんだけども、まあ、一応これなくても多分いけるんで、エレメント召喚獣は全然大丈夫かなっていう感じはしてますね、個人的にはね。はい、でお次はリミット2のカードですね。まずはマジシャンオブブラックイリュージョン。ブラックマジシャンデッキで採用できる汎用的なリミット2のカードの枚数を抑えるため制限しますと。これじゃないんだよなこれじゃない感がすごい、これじゃね、ぶっちゃけブラマジこれじゃない感がすごいっていう、そこじゃないっしょみたいなカードでして、別にこれを2位したところでブラックイリュージョンを1にして狡猾を1にして、なんか強い罠をなんかデモンドチェーンとかなんかそういう系の罠をまあ少し入れれば、別にブラックマジシャン自体あんま変わんないっていう。だブラックマジシャンほとんどノーダメージなんですよねこれあんな理不尽な動きしてきてノーダメージっていうブラマジ、これ納得ができない俺は。ぶっちゃけブラックマジシャンデッキ俺すごい好きだし、 OCG でも組んでるしと思うんだけど、好きなんだけど、リンクスでは一切使ってないんですよ俺。だってリンクスでのブラックマジシャンは嫌いだから俺わかりますこのなんか理不尽ムーブね、理不尽ジンナビ狡猾ロッド召喚カードサイマジンみたいなのされて、誰が勝てるねんみたいになるじゃん。それはやっぱりやりすぎなんだよな。でこれはちょっとねノーダメージすぎるんで、ちょっともうちょっと考えていただきたいというふうには、思っております。まあロッドなんだけどな、本当はロッドなんだけど、まあ、ロッドやりすぎるとちょっと今後のブラックマジシャンの規制ができなくなるっていうか強化ができなくなるっていうのと、今使ってる人から の圧倒的な批判、賛否両論の主にピの方の声がすごいと思うんで、まあ多分恐れている多分ね。で、ビジョンヒーローバイオン、早くよお前、戻るの早えよこいつ。リミット1で最近リミット解除されて仮釈放だったんですけど、また出戻りと、また習慣ということでねはい、早いよ、どんだけ早いこいつ戻ってくの。仮釈からのなんか週またいだんかなこいつ。すぐ確か仮釈放した時に週またいじゃいけないっていうルールあるんですよね。確か週またいで即座にまた牢獄にぶち込まれていくっていう。一応これリミット2なんで局所とか狡猾と併用できなくなるんで、これはね結構弱体化なんじゃないかなって思うんですけど、そもそもヒーローって別にね局所なくても十分強いんだよな。局所とか狡猾なくても十分強いんですよ。なんでヒーロー自体は多分まだ全然いけると俺は思ってる。バイオン2なんでバイオン2枚入れざるを得ないと思うんだけど、多分ヒーローは全然まだ生きてるかなと。ただし根性局所ヒーローは完全に死亡しました、一応リミットの影響でね。まああれがなくなるだけはいいっていう話はあるけどね。で、リオン、やりすぎです。これはやりすぎた、これはやりすぎた。埋葬これやりまいだわこれね。やっぱねスキル
殺してカードも殺すのはよくない。そのどっちかでよかったんじゃないかなっていう気はするんだよね。予想はした、ただ俺自分で予想はした、ぶっちゃけ予想はしたけど、どっちもやれとは言ってない。ちょっとやりすぎてる感はある。リオン、推奨使い今どんな顔してるのかなっていう。リオンが2になることによって何が起きるかっていうと、まあ、そもそもまず巡るとか狡猾が入んないよっていうのと、あとそのね、このレベル差の中内が3枚デッキに入ってるっていうことが重要で、グリオンガンドっていうモンスターが出しにくくなるんですよ。 2枚になると、333っていう作り方ができなくなるんで、432とか、まあ、522とかでグリガン作んなきゃいけなくなるんで、引いちゃった場合とかね、手札に引いちゃった場合とか結構大変なんで、だからこれはちょっとやりすぎだったのかなと個人的には、思っております。はい、次リミット3について。リミット3はですね、サンダードラゴンを意地でも潰してっていう気持ちがにじみ出ていて、あまりにもきつくなりましたね。サンダードラゴン初動札がなんか炎剣筆、ライデンっていう初動札の3枚が全部リミット3にぶち込まれたんで、これ今までは多分みんな多分ほぼほぼあの人が9枚積んでたカードだと思うんだよね。これ333って積んでたカードだと思うんで、それいきなり全部ひっくるめて3枚にしようって言われてるんですよ。辛すぎないかこれは。これは辛い。サンドラはほぼ死亡と言って、まあ今までの既存の形はね、死亡と言っていいんじゃないかなと思いますね。まあまた多分ここの獣とかが復活してくるかなっていう感じはするんだけど、これはやっぱりね、サンダーの影響だね、完全に。あの時やっぱ頭おかしいから、あの時ね、ちょっと考えた人ちょっと頭おかしいんですよ多分。 OCG の方でも頭おかしい動きするじゃないですかね。これは頭おかしいですよね。これはね、まあ妥当っちゃ妥当だと俺は思う。うん、妥当っちゃ妥当かな。で、モノノベ、これはね、あんまり影響ないかなって思ってます、個人的には。リミット3にしても、修羅の湯は別に黄金質とかコズミックなくても全然強い方はたくさんあるし、土球部隊とかね、デモンズチェーンやら、サンダーブレイクやら、結構いろんな汎用カードと相性がいいんで、だから、まあ、修羅の湯は別に、リミット3ここに入れられても、まだ全然大丈夫かなっていう。そんな感じですね。はい。まあ、総括するとそんなもんかな。さあ、ちょっと最後にですね、死亡しそうなデッキ、今後ね、と、まだまだ強いだろうデッキをご紹介しておくと、死亡しそうなデッキはね、根性局所ヒーロー。まあ、ヒーロー自体はまだいけると思うんで、根性局所ヒーローは多分なくなるかな。うん、スキルとカードの影響でね。と、あと、カバヨとやってろ、デビューフランケン。あいつらは、もう二度と俺の前に顔見せるなっていう感じですね。あとインチキサンドラ、インチキサンドラもインチキとカード初動が減るんで、あれだいぶきついですね。サンダードラゴンは相当な革新的なギミックというか初動オフだを組み込まないと辛くなりそうな気はする。でクリストロン、宝玉クリストロンが結構きつい。まだね、海クリストロンだったらギリギリいけそうな気はするね。海クリストロンはまだギリギリいけるけど、多分宝玉水晶は結構きつい。で、結構きついかもう死亡、ほぼ。で、インチキ妖戦獣、インチキサンドラ、一緒に、なんか、とばっちろくらって、殺されました。妖戦獣自体は罠型にすれば生き残れると思います。で、あとはシンクロキャンセル分回しデッキですね。地味にこれが結構きつくて、最近もね、いろんな、ネタデッキみたいなの結構組んでたんで、それにいっぱい入ってたんで、個人的にはこれ結構一番なんか辛いかなって思ってる。で、逆に、まだ強いんじゃないかなっていうデッキはいくつかあって、サイバードラゴン、ノータッチですね。あと、ブラックマジシャン。まあ、これもほぼノータッチに近いかな。あと、エレメントセイバー召喚獣。これも別に、そんなに、弱くなってないかな。シラヌイ。これも別に、併用できるかと減ったけど、小津祭とか。減ったけど、汎用強いんで、まだ全然。全然いけると思いますね。で、ブラックフェザー、これもノータッチなんで、まだまだ全然強いし。あと、ヒーロー。まあ、多分、局所とか狡猾は入んないけど、ヒーロー自体が性能高いんで、ヒーローってほんと、ほっとくとすぐに、環境トップ行くんですよ。だからね、ポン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 カード追加しちゃいけないデッキなんですよね、ヒーローって。だから、まあ、これもまだ全然強いかなっていう感じ。あとね、セガ、ブルーアイズ。これもノータッチなんで、サンダーになくなるし、なんかね、ワンチャン聖眼もちょっと相対的に見たら
必要なんじゃないかなっていう気はしてますね。あと DD、 最近 DD 強いんですよ。 DD もコズミックサイクロンとか減る気はするんで、今後だ強くなってくるかもしれないかなっていう、まあそんなところですかね。総括すると、俺が言いたいことはただ一つ、コナミさんもうちょっとふざけましょうこれだけ、俺からはこれだけです。では次の動画でお会いしましょう。バイ。